チャンピオンズリーググループリーグ初戦、モハンスティーラーズ対ブニョドコル、コナミスタジアムよりお届けしてまいります。さあ両チームイレブンが姿を現します。楽しみに待ち望んでいた一戦のスタートです。その系譜、ライバル関係、どれもがスリリングな要素としてこの大会の空気を盛り上げてますよね。そうですね。さあ本日どんな試合期待されますか、七海さん。この対戦はここまでの両者の歴史がより盛り上がりを作り出しているんじゃないでしょうかね。この試合のゴールや結果がまた新しい歴史の1ページになるかと思うとワクワクしますね。はい、歴史、伝統、そして因縁、記憶に残るマッチになることを期待しましょう。さあ試合の方を見てまいります。さあご覧のように試合はすでに始まっています。 AFC チャンピオンズリーググループリーグ初戦、モハンスティーラーズ対ブニョドコル、まずは1点が欲しいところです。ボールがこぼれ、この辺のプレッシャー早いですよね。いい打席ですね。上がってくる。さあ立ち上がり、まだ両者に得点はありません。前を向けるか、中央、ここはディフェンスです。ノビョンジュ、右サイド上がっていきます。シュート、これはどうだ、ゴール、先制。角度のないところでしたが見事に決めてきました。ショートコースはほとんどなかったんですけどもね、素晴らしいコントロールで打ち抜いてきましたよね。さあ1対0、先制ゴールが決まりました。この先制ゴールでメンタル的には非常に楽になると思いますね。カットされました。切り込んでいきます。ここもかわします。右フリーになってますよ。シュート、ゴール、追加点が決まりました。これで差は2点。直前のドリブル、素晴らしいものがありました。そうですね、ドリブルでゴール前に持ち込んでから落ち着いてシュート、素晴らしいですよね。今日にバールです。慌てなくてもいいシーンだったと思いますけどね。さあ選手たち集まっています。一人で持ち上がっていく、インターセプトします。そして今前半終了の笛、ハーフタイムを迎えます。いやこの2点目はね、この終わるんじゃないかなというところでのね、追加点でしたからね、はい、そうですね、このゴールは大きいですよね。ですが相手もまだまだ守備同性ですからね、後半期待したいですね。何が起きてもおかしくないドボールの世界、モハンスティーラーズ前半は2対0という形リードして折り返します。さあ早々と後半がスタートしています。さあ見てまいりましょう。まだありますね、チャンスですね。どうだ、こんな形ですが大きな揺さぶりですよね。さあ残り30分というところです。いいカットですね。これは合いません。
ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。後半スティーラーズとしてはちょっと疲れが出てきてるんでしょうかね。そうですね、動きの回数が少なくなってきましたからね、うん、こういう時間帯は注意した方がいいかもしれませんね。なるほど。後半スティーラーズ現在2点リードの余裕があります。奪います。さらに前に行きたい。味方を待ちます。こぼれてますよ。ここはピンチを出しました。ホハンスティーラーズカウンターですね。上がっていきます。上げてくるか。そのまま打つ。ボールがこぼれる。コントロール足りない。一回の攻撃では進まない中でうまくボールを拾えてるのかなと思いますよね。ボールを取ります。コントロールできるか。見てますか。さあ打てるぞ。笛です。2対0。ホハンスティーラーズ緊張感漂う初戦で見事勝ち点3を獲得。幸先のいいスタートを切りました。